おはようございます。行徳のザリガニ親父ことバイリンガル YouTuber、コミュニケーショントレーナーの高野文雄が今日も皆様にコミュニケーション上のワンポイントテクニックをお伝えしたいと思います。高野文雄の人間力大学からのプレゼンテーションになります。今日は8月は22日、木曜日ですね。今日は1日曇り。はい、秋の雰囲気が漂ってきましたね。今日は温度はですね、30度前後でしょうね。はい、昨日ですね、この1月2日に起こった羽田空港での大衝突ですよ。海保いやオーシャンサーバーの飛行機とですね、 JAL の飛行機が衝突して、オーシャンサーバーの人たちが、パイロット以外みんな死んでしまったというですね、大事故。あれはですね、羽田のですね、飛行機を降ろしたり上げたりするですね、管制塔の指示と、降りてくる飛行機と飛び立つ飛行機の指示を出すですね、管制官と飛行機のパイロットと、そのですね、コミュニケーションギャップで起こった事故なんですよね。これをですね、誰が一番の問題の一番の責任を取らなければならないのは誰かということを全くですね、明らかにしないで蓋をしてしまう、この日本というのは、マスコミもですね、運輸省ですよね、非常にだら不死だらというかですね、責任を取らせないし、結果をしっかり反省するというかですね、二度と起こらないようにするためにきちっと総括するという言葉があるんですが、整理して誰が何をしていなかったからこういう事故になったかということを明らかにしないんですよね。蓋をしてしまうんですよ。中国がなんか新幹線を砂に埋めてしまってですね、事故に蓋をしてしまった中国のことを笑ってる節がありましたが、日本こそですね、一番笑われておかしくない国だと思います。そういう国民性をですね、なんとか少しでも払拭していきたいと、私はコミュニケーショントレーラーとしてこれからですね、死ぬまで頑張りますと昨日お話ししたんですよ。貴重なですね、1月2日に撮ったテレビからですね、流用してるんですが、撮った映像なんかも混ぜて発信したんですが、全然視聴者がですね、思うほどつかなくてですね、残念だなと思いました。だから今日もですね、それの追放ですね、追放の発信をしないと収まらない今日はですね、はい、コミュニケーションで重要なのはですね、分かんなかったら確認しろってことです。確認しなさいと。分かったふりをしてるから、ああいう死傷事故、大事故につながるわけですよ。大事故につながるわけですよ。ちょっとそれをですね、振り返ってみますとですね、管制官はですね、こう言ってるんですよ。分解されてしまってみんな死んでしまった海保のパイロットにですね、パイロットはこう言ってるんですよ。次に滑走路に入ってですね、飛び立つ準備をするぞって言ったら、海保はですね、 You are number one ってこう言ってるんですよ。 You are number one というのは、これからその滑走路を使って飛び立つ飛行機としては一番目だよって言ってるんですよ。 You are number one。 それに対して海保のパイロットはですね、 You are number one って言われたことをですね、あ、今入っていいんだなと、今入って飛び立つ準備だなと、こう解釈しちゃってるんですよ。違うんですよ。これからその滑走路を使って飛び立つ飛行機の一番目だよって言ってるんですよ。ところがもうすでにですね、その滑走路に JAL の
民間機が降りてきてる最中だったんですよ。そのことをですね、確認し合えばよかったんですよ。確認し合えば、あ、羽田の管制官はですね、おいと、今民間機が降りてくるばっかりだぞと、こう言えばよかったんですよ。そうすれば、何って、今入っちまったらその飛行機とぶつかるのは目に見えてますから入らなかったはずですよ。飛び立つ飛行機としてはナンバーワンだけど、今 JAL の飛行機が降りてきてるぞとこう言ってやればよかったんですよ。そして海保のですね、パイロットもですね、 You はナンバーワンって言ったけど入っていいのかって確認すればよかったんですよ。You はナンバーワンって言ってるけれども、その意味は入っていいという意味かって聞き返せばですね、違うって言うはずだったんですよ。違うって、入んじゃねえって、まあ、その一言があればですね、ああいう大事故は起こらなかったんですよ。すなわちですね、確認の言葉は飛ばせってことですよ、分かんなかったら。そしてですね、管制官自体もですね、JAL の飛行機と海保の飛行機と全部通信つながってるわけですから、 JAL のですね、降りてくる飛行機に今間違って入っちゃってる飛行機があるから、タッチアンドゴーだと、降りんなと。タッチアンドゴーっていうのは、あ、降りようと思ったのが急降下で上がっていくのをタッチアンドゴーって言うんですけど、降りんじゃねえ、タッチアンドゴーしろってこう言えばよかったんですよ、一言。そしてですね、 JAL のパイロットもボーッとしてんじゃねえって言うんですよ。NHK のチコちゃんに叱られるんですよ、それはね。ボーッとしてんじゃねえって、なんかおかしい感じがするぞって、プロなんだから、なんか今から降りていこうとする滑走路になんか変なもんがあるような気がしなくちゃダメでしょ、プロが。そしてですね、降りようとしてるけどもいいのかって聞けばいいんですよ。そしたら、ダメだ、タッチアンドゴーって言ったはずなんですよ。すなわちですよ、この問題で議論されるのは3社ですよ。海保のパイロット、管制官社、あと降りてくる JAL のパイロット、3人ともボーッとしてんじゃねえっつんですよ。なんとなく確認しなくちゃって気持ちが起こらなきゃダメなんですよ。すなわちですね、ルーチンワークにもう慣れきっちまってる人っていうのはボーッとしてんですよ、大体が。だからああいうことが起こったらまた起こりますよ。これきちっとですね、総括してですね、その責任の所在とかですねをはっきり確認しないとまた起こりますよ。はい、今日のテーマはですね、コミュニケーションでは分かんなかったら確認しろ、ボーッとしてんじゃねえっていうことですよ。はい、さようなら。